皆さんこんにちは。現在軽自動車からミドルクラスセダンまで FF 車が主流となっていますが、黎明期から高性能かつスタイリッシュなクーペモデルも存在しました。そこで今回は昭和の時代に登場した高性能な FF スポーツクーペをご紹介します。1. マツダルーチェロータリークーペ。マツダは1967年に世界初となる量産ロータリーエンジン車コスモスポーツを発売。高性能なロータリーエンジンを搭載しただけでなく、そのスタイルは50年以上前にデザインされたとは思えないほど流麗かつ未来感あふれるもので、全てが先進的でした。その後マツダはロータリーエンジン車のラインナップ拡大を進め、1968年にロータリーエンジン車第2弾のファミリアロータリークーペを発売し、翌1969年には第3弾であるルーチェロータリークーペがデビューしました。ルーチェロータリークーペの外観デザインは美しい2ドアハードトップクーペで、フロントノーズからボンネット、ルーフ、トランクへと全てが流れるようなラインによって構成されました。また丸型4灯のヘッドライトを配置した逆スラントノーズを採用し、斬新かつ精悍なフロントフェースを実現。この美しいスタイルだけでなく、搭載されたエンジンは最高出力126馬力を発揮するパワフルな 655cc 2ローターの 13A 型ロータリーで、後に登場した 13B 型と共通の設計ではなく、ルーチェロータリークーペ専用に設計。さらにルーチェロータリークーペは前輪を駆動する歴代でも唯一無二の FF ロータリーエンジン車となっており、技術的にも特徴的なモデルでした。ルーチェロータリークーペは発売からわずか3年後の1972年に生産を終了し、現存数も少なく滅多にお目にかかれない幻の車となっています。2. 日産チェリークーペ X1R。 日産はトレンドを早期にキャッチアップする形で、1970年に同社初となる FF 車チェリーを発売。当初のボディバリエーションは2ドアセダンと4ドアセダンで、チェリーは FF のメリットを最大限に生かし、小さなボディながらワンクラス上のブルーバードと同等の広さを誇る室内空間を確保していました。そして1971年には3ドアハッチバックのチェリークーペが登場。左右後方視界を無視したようなリアサイドの大胆な造形が特徴的で、塊感のあるスタイリッシュなフォルムは大衆車と思えないほどスポーティーでした。エンジンは FR のサニー用に開発された 1.2 リッター直列4気筒 OHV A12 型をベースに、横置きに対応して改良され、トランスミッションをエンジンの下に配置した2階建て構造となっており、コンパクトなパワートレインを実現。高性能グレードのクーペ X1 ではツインキャブ仕様で、最高出力80馬力を発揮し、さらにトップグレードのクーペ X1R は4輪にリベット止めのオーバーフェンダーが装着され、レーシングカーのイメージから若者にも新時代の FF スポーツクーペとして訴求しました。その後1974年に2代目のチェリー F2 へフルモデルチェンジし、1978年には実質的な後継者である初代パルサーへと
系譜が継承されました。3ホンダバラードスポーツ CRX。 ホンダは1972年に新時代の大衆車で FF の初代シビックが誕生し、経済性に優れるとともに FF 車のメリットをよりアピールしたことで日米でヒット。そして1983年に初の本格的 FF スポーツカーであるバラードスポーツ CRX を発売。バラードスポーツ CRX は3代目シビック同セダンの姉妹車だった2代目バラードと主要なコンポーネンツを共有して開発された3ドアハッチバッククーペで、シビックバラードよりも3ヶ月ほど先行してデビューを飾りました。ボディはシビックよりも180ミリも短いホイールベースの非常にコンパクトなサイズで、セミリトラクタブルヘッドライトのシャープなフロントフェースにファストバックのスポーティーなデザインを採用。トップグレードの 1.5i に搭載されたエンジンは最高出力110馬力の 1.5 リッター直列4気筒 SOHC-CVCC で、現在の水準からすればパワフルなエンジンではありませんでしたが、わずか 800kg と軽量な車体によって優れた加速性能と運動性能を発揮。その後1984年のマイナーチェンジでは最高出力135馬力を発揮する 1.6 リッター直列4気筒 DOHC16VZC 型エンジンを搭載した SI グレードが追加され、 FF スポーツカーとしてのポテンシャルがさらに向上。より実用性が高いシビック SI と人気を二分しました。いかがでしたか？何かのお役に立てれば幸いです。ご視聴ありがとうございます。よろしければチャンネル登録をお願いします。